Today, hallelujah. そうだね。はい、お客さんがこちらにいますね。ゆいちゃんが支援の役を言ってくれます。覚えてます、ゆいちゃんが。宣言してもらいましょう。お願いします。喜び歌いつつ見舞いに来れたら自然主こそ神主が私たちを作られた。私たちは主のもの、主のためそのわけはないつ感謝しつつ主のものに賛美しつつ主に感謝しながら見てたり主を尽くしにくまくその目に見えるかもしれません。その主に大変に大変アーメン。